私は世にも恐ろしい地獄を見た。盗賊、美女、死霊、そしてソマウリ、四つの口が物語る四つの地獄の声を聞かされた。まさにこれは心のジャングルの藪の中の物語。ギラギラと光る重欲の目が百秋楽街にその名を知られたこの太条丸が帰って手伝ってたの。頼むから俺の妻になると言ってくれ。俺の妻になると言ってくれ。恐ろしい話はもうたくさんだ。本当のことが言えねえのは人間じゃ。嘘だ、みんな嘘だ。太条丸の話も女の話も。やめて、そんな目で私を見るのはやめて。あんまりで私を撃たれても、いえ殺されても構わない。時平安の末、真夏の藪の中、炎と燃え上がる男女愛欲の大絵巻、死闘、格闘、激闘、行き詰まる男と男の決闘、平然と嘲笑う幼鳥たる美女、神か魔か、荒廃の都の一角、人間の喜怒哀楽を風と共にそびえて聞いた大羅城門、